はい、どうもこんにちは、キです。今回もね、ブリやっていきたいと思います。で、今回はね、学校にあるストーリーミッションからやっていきたいんですけども、あれなんか前回ね見た時にこっちかな、こっちら辺にいっぱいストーリーミッションがあったはずやったんやけど、もしかしたらあの夜限定で出てくるストーリーミッションなんかもしれないんで、ちょっとひとまずそれはパスしておいて、今回はこのね日中に受けれるであろうこの学校の中にあるストーリーミッションをやっていきたいと思います。お、久しぶりやな学食。調理人の恋、マジであのおばはん恋すんの？ちょっとやってみようか。じゃあとりあえず、いやこのおばはん独身やったんや。厨房で何やっとんねん。いや、どうだいこの格好。悪くないぜ、デートかい。ワッツ先生。マジ？ハエが飛んどるこの人の周りに。ハゲた頭を見たら体の中がとろけちまう。気持ち悪い趣味やな。愛は盲目ってのは本当さ。頼みがあると。私とデートするってこと知らないんだが。え、どういうこと？あ、なるほど、香水ね。チョコレートと鎮静剤。ゴミ箱の中に落ちてるのっていいんだ。え？なんかデートするのを知らないってどういうこと？これからデートに行くやつがデートするのを知らないってすごい矛盾やけど。チョコはもう持っている、残りのアイテムを手に入れろ。お、よかった、買っといてよかったチョコ。とりあえずあれか、レーダー上の黄色いバツ印に行けばいいんか。職員休憩室から先生追い払い。何どうしたらいいんやろ。あ、前回手に入れたばかりのこのランジャレ、ボトルランジャー、どう、あかん、すいません、あんな、金玉はわしづかみにして逃げろ。やばいぞ。このまま、ちょっと待って、あいつら全然離れへんやん。くそ、厄介な監督者め。おら、オーケーオーケー。いいね。爆竹でもよかったかな。まずい、まだもう一人おる。お前なん、うわっ、あっ、くっくっ、おっ、よしよしよし、これで大丈夫なはず。ちょ、めっちゃ追いかけてきてんな。よしよし、ここでぐるっと回ってから、あぶれあぶれ、あぶれ、よしよし、入れ。おじゃあ、お、来た来た、職員室、これ入ってけへんよな。あ、香水ね。これで終わりか。よしよし。うわ、これ絶対出待ち やってるやろこれ。一応爆竹持っといて。よし、逃げろ。あれ、あ、おらんかった。よしよし、ちょっと待って、無断欠席で追いかけられるから、しっかり逃げて。結局のところあれか、あの食堂のおばはん無理やりデートにこぎつけようとしてんのか、あのワッツ先生を。鎮静剤言うとったもんな。鎮静させて無理やりデートにこぎつけるっていう作戦なんだな。気持ち悪いやつに狙われたな、ワッツ先生。気の毒に。でしかもそれを手助けするこのジミーもなかなかの気違いっぷりやな。まあいいや、とりあえずやっていこう。ああ、警官おる、めんどくせえ。はい、右、よしよし。ん？どこや？あ、そうか、ゴミ箱に落ちてる言うとったな。ゴミ箱を漁って鎮静剤を見つけろ。お、サンタのおっさん、こいつ前助けてあげたやつじゃん。え、どこどこどこ、ゴミ箱、あ、こうしたらいいんか。あー、オッケーオッケーオッケー。何このおっさん、どうした。あ、もうこれでいいんかな。オッケー、じゃあこれでオッケーやな。これでバス停から帰るか。じゃあ、そういえばね、
最近なんか進撃の巨人になんかハマりだして、で今更かよって感じやけど、で僕ね昔あんま進撃の巨人見たことなかったんですよね。そう見たことなくて、一応なんかあのストーリーのあらすじとか結果はもう結構知ってるんですけど、最後まで知ってたんですけど細かい内容までは知らなくて、まあなんかアクションがすごいかっこいいやつやらやろなみたいな、巨人になって戦ってみたいな感じのイメージだったんですけど、最近になってね、どんだけ面白い漫画かっていうのを知ってしまって、そっからもうちょっと釘付けでね、進撃の巨人に、いや相当面白い。 Hey, Edna, I got your stuff. エドナ取ってきたぜ。 Hey, Edna, you old bat. ババ取ってきた。 うわー気持ち悪い。俺があと50歳年食ってたらデートしたいね。ジミーもなかなかお世辞うまいな。飲むんかい。気持ち悪い、マジでとことん気持ち悪いな。デートの前は緊張しちまうたちでね。え？頼みたいことがあるんだ。見返りはあんたの飯には唾吐かないでよ。うわってことは毎日吐いとったんが。え？もっとすごいもん。おう。デートね。だけどな、お前もガキどもの性格を。美しいカップルがいるのを見かけりゃ茶化さずにはいられないってもんだ。あ、なるほどね。茶化してくるガキがおるかもしれんってことか。あ、ひとまずこれでストーリーミッションクリアなんや。オッケー。で、これのパート2があるってわけか。え、どこや？ストーリーミッションは。お？なんかワッツ先生とデート行くんじゃないの？あれ？あ、もしかしてこれちょっと何個かストーリーミッション他のやつクリアしないと出てけえへんタイプかな。待てよ、これないよな、やっぱ。うん、これじゃあ夜まで待ちましょうか、次のストーリーミッションが現れるまでね。 OK。 はい、ちょっとね、午後4時頃回った頃に新しいストーリーミッションがね出現してきたので早速やっていきましょう。で出てきたのが同時にこの2つですね、この右の方の町と左の方の町に1つずつ出てきたので、今回ね気分的に右の方に行こうと思います。よし、ここですね、あの隠れ家、新しくゲットした隠れ家のとこや。コミック泥棒を開始。あ、ここって漫画屋さんやったんや。よし、やっていこう。泥棒がいるみたいだぜ。絶対こいつや。おい待て、息が。たった今悪ガキに逃げられて、喘息の発作、大丈夫なわけないだろう。かわいそうに、これは絶対助けてあげな。なあ、いいか、あのガキからうちの商品を取り戻してくれたら君に5ドルとコミックを何冊かやる。コミック、なんかコミックをゲットするメリットがあるんかな。コニコマニアが学校にたどり着く前に捕まえろ。楽勝やろそんな。このクラッカーでボーイって終わり。終わり。あ、何こいつ、あが警察や。危ない危ない、マジ逃げろ逃げろ、まずいまずい。あっぶな、警察の前でチャリンコこいだらチャリンコごと吹っ飛ばされるからな。あぶねー。よし、まあ、とりあえず一瞬にしてゲットできた。コミコいらねえから金だけくれよ。いいだろう、全く近頃のガキは。はえへ、マジで。え、30ドルって5ドルから30ドルになった。
おっさん気前がええな。よし、おお、また追いかけてくる。え、おちょこと違う子が捕まった。おぶねー。え、なんか落としてる。あ、あれか、スティンクボムか。よしよし、いい感じですね。でそろそろね、なんか輪ゴムとか全部集めてみたいんよな。なんかあれも結構ね、お、すげえ、これクリスマスツリーや。こんな真ん中にでっかいのがあるわ。ふわ、これ楽しいな。なんかコメントでいただいたけど、ストーリーミッション全部終わったらね、季節限定になるってもったいないな、こういうのがあるのにな。まあでもどうせね、モッド入れたら一発でそんな好きな季節にねなるんですけど。 OK、 これにでも乗っていくか。とりあえずストーリーミッション2つクリアしたということで、授業をね久しぶりにやっていこうかなと思ってるんですけど、ストーリーミッション出たね。こことここか。よしよし、まあ、とりあえずストーリーミッションを2つ残す形となったんですけども、とりあえず今回はストーリーミッションはね終わりにして、いや2つ目のやつマジでちょろかったな。まさかね、開発者も僕が自転車に乗りながら爆竹投げるとは思ってなかったやろうな。よし、これで一回寝て、寝ましての、で授業やっていきましょう。え、あ、びっくりした。あ、そういうことか。なんかもう寮に戻った瞬間に朝7時になったんかなと思った。そうか、ベッドにつけるのは夜7時からやから、そういうことね。よし、あれ、あ、今回は外か、課外授業。まさか久しぶりの体育とか言うか。いいね、体育ほんまに。や、え、体育ちゃうか、あ、技術か。よしよし、コメント欄でもね、あの技術の授業とかをちゃんとやっといた方がいいですよっていう風にね教えていただいてたんで、しっかりやってやりますよ、漏れなく。こっちから入るんやったっけ、こっちから回り込むんか。よし、ここだ。結構難しかったよなこれ、技術一発でクリアするのは多分不可能。いいか、俺は今日機嫌が悪い、分かったら黙って作業にかかれ。クソみたいな先生やなこれ。なぜ教員になったお前は。また自転車、これもっと速いんかなこの自転車は。あ、よしよしよし、あら、はえー、マジで判定厳しい。行くぞ、 L を左、いけ。よしよしよし、で次は次は、あ、ちょ、あかん、くそ、難しい、ラストチャンス、これ多分無理や。よし、見とけよ俺の動体視力。よしよし、え、あ、 X 連打しすぎた、くそ。で多分次のコマンドで失敗した判定になったんが、うわ、ちょっとやり直そう。よし、今回こそやってやるぞ。で、最初は L を OKOK、 時計回りに回して、次 X。 よし、 OK、 A、 OK、 あぶねあぶね。よし、次はこっちこっち、 OKOK、 反時計回りね。よし、おお、よかった。割と技術は結構動体視力が求められるけど、結構スッと終わるからありがたい。これね、 BMX ゲットしましたね。で新たにガレージに BMX が加わったと。ちょっと見てみるか、新しいやつ。で新しいやつ見て次の授業行こう。あ、これか、あ、わかった、これあれや、1台は自分が買ったやつで、もう1台は自分が技術の授業で作ったやつが保存されるんじゃない、多分その2種類が
常にガレージに置かれてるっていう状況になるという感じか。多分そう、多分そう。よし、じゃあ、昼の授業待ちましょうか。 OK。 よし、昼の授業は学校の2階やな。お、これはまさか、これ英語かな、もしかして。これ英語やったっけ。科学やった。写真か、写真。懐かしいな、懐かしいというか久しぶり。 OK、 カメラ持ってるわよ。イヤーブック用に生徒の写真を撮る。なになになに、カメラを装備。あ、そういうことか。カメラをまず装備して長押し。あ、そういうことか。あ、オッケーオッケー、分かった。生徒やったら誰でもいいんかな。これでいいんか。あ、顔写真を撮らなあかんのかな。さては、真正面から撮らなあかんのか。お前、オッケー。写真を撮らせてもらったんで、あ、さ、あと2枚。あ、間違えた。お前、俺だけを見ろ。え、なんでなんで。待って、そうだ、行け、いいよ。じゃあ間抜けな面しやがって。おー、じゃあ完璧。教室に戻る。いいね、なるほど。ロックオンした状態で射撃をするみたいな感じでも写真を撮ることができるんや。いい出来だわジミー、あなたいい腕してるわね。よしよし、甘っちょろいな写真の授業は。とりあえず、イヤーブック用に生徒の写真を撮れるようになった。イヤーブックはポーズメニューで確認できる。いらねえ、イヤーブックってまずなんやねん。多分あれかな、卒業写真集みたいなの学年バージョンみたいな感じか。ほんまにいらんけどな。これ監督者撮れるんかな。おっさん、オッケー。あ、隠された。アルバム保存。いらんけど。おじゃ、こんな感じでいいかな。学生しかあれなんか対象になれへんのかな。あ、イヤーブックにユニスの写真が追加された。あー、なるほど。あ、写真見れ、あの名前見れるやん、アンジーやって。ちゃんと一人一人名前あんねんな。これ保存は絶対せえへんけど、保存だけは絶対せえへんけど。ファッティ、あ、ファッティおるやん。へえ、すごいな、一人一人の名前が知れるって。これなかなか面白いぞ。カレンって言うんや。我が愛しのピンキーちゃんはクリスティ知らんな。ペドロ、すごいですねこれ、一人一人ちゃんと。あ、こいつ名前ないんか、こいつ名前ないんか。え、こいつ名前ない。え、怖っ。これ何者やこいつ。あ、もしかしてイヤーブックにもすでに登録されてるからかってことか。これおばはんは学生じゃないとあかんのか。待てよおばはん、行くぞ。あ、おばはんあかんな、名前も忘れたけど。おばはんのこの女の子はあかんな。お前誰笑ってんねん。あ、ちょっと待って、こいつは、あれ、もしかしてあれか、あれじゃ、あの、もともと知り合いやったやつしかイヤーブックに載せられへんのかな。その可能性がある。まあいいや、こんな感じでね、なんか生徒の写真、あ、メルビンやって、なんかエルビン団長みたいな名前のやつおる。あ、そう、それで思い出したけど、あの、皆さんもし進撃の巨人見たことある人やったらね、あの、ぜひ好きなキャラクターの名前をねコメント欄で教えてほしいです。うん、ぜひね、ちょっと情報を共有したい。こういうなんかいたずらっ子みたいなのはあれ、なんか取られへんのかな。イヤーブックはないんか。なさそうですね。うん、コンスタンスやって。よし、じゃあね、今回はこれで終わりましょうかね。
で次は左の方のこれね、このストーリーミッションいきましょうか。でそろそろそのなんかヘアゴムやったけど輪ゴムかとかいうのもねちょっと集めていきたいから、でもあれ結構時間かかりそうやな。うん、まあ時間があったらねやろうと思います。うん、よし。そしたら、今回はこれで終わりにしたいと思いますので、ぜひ、次回も楽しみにしておいてください。というわけでまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。Blurry vision, I fall into a trap that I made.